いね、そのじゃん、北アルプスね。あそこの山の上に雲あるでしょ、うん、ほらほら、うっすら見えてるじゃん。向こう方にあるんだね、山。石川県とかこっち方にさ、日本海あるじゃん、うん、そっちがすごい雪降ってたんだよ、今年大雪で、うん、だけど長野と新潟ってそんなに距離がないんだけど、長野は全然降らなかったんだよ、うん、どういう違いがあると思う？山、まあ山っていうのも多少かすってるな、うん、もう一つは海、はい、海がどうしたの？はい、海とかね、あのほら海水ってあるじゃん、うん、海あれっていうと気流あるでしょ、うん、あのほらよくなんだ、あったかいと上がってくるの、なんつったっけ、うん、上昇していくやつ、そうするとそれが上行って冷やされて降りてくると寒くなっちゃうと起きやすとか、上昇気流、放射冷却さ、ね、それで気流っていうのがね、海、海面の上っていうのはすごい勢いで上がってくんだって、上ね、そうするとすごい高度で冷やされたのがガンと降りてくるでしょ、そこへさ冷気が来るからね、それですごい大雪降るんだって。山はそれがない分だけ降らない、山中の長野県とかさ、長春館のランチはやめた方がいいよ、肉質悪かったよね、
7000円のとこ寝てるよ。眠い。あんな時間までゲームやってるからね。ゲームやってないよ。やってたんだよ、端末機いっぱい並べて。やってない、寝てて。会話しながら。いや、してて、寝てても。助手席で寝るのって気持ちよくていいな。
何してたの？寝てたんじゃない？え？寝てたんじゃない？寝てた？うん。一人で運転してたの？うん。ラウンドワンの裏って言ったでしょ。